皆さんこんにちは、ペーマンギャルポーです。今日は私たちチベット人にとってはお正月の4日目であります。チベット暦で2141年目にあたります。もちろん日本のように2600年以上の歴史を持っている国もありますけれども、チベットも2100年以上の歴史を持っているということ、非常に古い国であるということも、その年号からも分かると思います。2008年のオリンピックの年から、さまざまな国内における中国の弾圧、そしてそれに対してチベット人の決起、その結果亡くなられた方々も多くて、この数年間チベット人はお正月をお祝いしておりません。しかし今年は誰らも方からお祝いすべきだというこの言葉がありまして、世界各地でチベットの人たちがお祝いをしました。ダレラマ法王もアメリカ在住のチベットの人たちと一緒にお正月を過ごされたというふうに報道されております。日本にいるチベット人も数少ないですけれども、チベットのお正月を祝いしました。手作りのチベット料理を作ったり、ただ本来チベットでは3日間のお正月、つまり最初は家族で祝って、そして2日目は親族で祝って、3日目は神様と社会、つまりみんなで、近くの聖なるところに行って野外ごまを炊いて、そして、その土地の神々に対して感謝し、そしてその年がいい年でありますようにお祝いしたりするわけです。この3日目の行事というのは、大体のチベット人はいろんな形でピクニックをやるような形で、食べ物を持っていって、そしてそのごまを炊いて、ヤガごまを炊いて、そして、知り合いでない人も参加すれば誰でも参加できると、そういうことをやってきました。しかし国内においては残念ながら あまりその大きな行事ができてないというふうに聞いております。どうしてもお正月というなると、その国の歴史、伝統、文化、あらゆるものが絡んできますので、当局としては今までむしろその中国のお正月を祝いするとか、でも不思議なことにチベット人がお祝いしないと今度はお祝いしろという、お祝いすれば逆にご褒美あげるというようなこともやるわけです。要するにそのチベット人がやりたいことをやらせることは中国人としては寛容的になれない、でチベット人が嫌がることを押し付けることがどうやら中国の一つのですね、基本的な姿勢であるような感じにします。そして今まで多くのチベット人の人たちはお正月を祝いするたびに、来年はチベットでと言ってきたわけですけれども、残念ながら半世紀以上、60年以上過ぎました。しかしそのチベットの人たち、特に第一世代で本当にふるさとを帰って祖国を見たいという人たちがたくさんもう亡くなりました。第2世代、第3世代の人たちが祖国で自由な雰囲気で、そして自分たちが自分たちの主になってお正月を過ごせる日を一日も早く訪れることを祈っております。日本同様にチベットもですね、長い伝統と歴史を持った民族であり国であったということを今日は皆さんに、お伝えしたいと思いました。以上です。ありがとうございました。
Oh yeah.